左ってどっち？あ、私か。そうです。左はこちらやねん。はい、左です。水星のごとく現れたスターの原石アイドル VTuber の星町水星です。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。あとこれは挨拶公文が言われるやつよね、これな。そう。ロベさんあった。僕はないですね。じゃあ今のうちに考えてもらって。今のうちに考えなあかんの。あと5秒でお願いします。いいつねー。ホロライブのバーチャルキツネ白神ふぶきです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。アイドルですからね、我々ね。そうですね。あれ、ということでちょっと右のお方。ロベルだよ。どうも夕刻ロベルです。よろしくお願いします。なんか言えや。なんか言えや。それ公式の挨拶ですか？これを公式にするわけにはいかん。ロベ。どう考えてない夕刻ロベルです。よろしくお願いいたします。お願いします。